ちますね。迎えていた夏ネギが大きな被害を受けました。3万後半ぐらいは上がるとぐらいはずっとなんと思いますね。これ本当にもうこの笑えないですけど笑うしかないですからね。男性2人が女の子たちに囲まれようやく戻ることができた。快調に走っていた次の瞬間。